おう、いや。まあ、あれだ。お得をお借りすることになります。あるじゃん。付属品？付属品のやつ。パチグリルの。あれ、みたいな。持ってる？はい。あったらしいです。買わせしました。まあ、網がないことに変わるよね。網がないことには変わる。忘れ物だったらいいって。忘れ物なんかしょっちゅうだよ。ね、ケンミさん。うん。でも大体仲間で言ったらなんかこれで代用しとけとかさ。ケンミさん一回皮膚を忘れてないとか言って何やったかというとポールポールこうね、こうつぐでしょ。つぐ片一本のこれだけのやつを使ってふーってずっと吹いてる。できた。できました。全然できる。なくてもいいな、皮膚希望。そう。いや、あった方がいいよ。バーベキューした。久しぶりに玉ねぎを切るわ。なんかさ、昔家でさ、よく料理やっとったんだけどさ、キャンプで料理するやんね、まず。で、最近息子どもがようやるもんでさ、なんか俺、料理全然しなくなっちゃったね、家で。
したか？それはよかった。よかった。もういい夜ですよ。乾いた。よかったでしょう。歩いて行くのは最高なんだわ。ね。これぐらいの距離だったら全然いいでしょう。ちょうどいい。ちょうど24だいなかったでしょう。やば。みんなちょうどモテるとこですみたいな。違いますね。久しぶり？なんとなく。ここは。いや、それ横にずら。あと、ほんとね、1ヶ月半ぐらい前にこうやってね、もうすぐ店員さんがね、シリコン感作ってくれるんですよ。シリコン？めっちゃうまい。シリコン感とはメキシコのね、料理。めっちゃうまい。一緒に行ってるキャンプ仲間が最初やって、それが俺と店員さんハマって、たまに一緒にやるんだわ。シリコン感やろうとか言って。ね。うん。なんかキャンプでキリコンカンって動画上げてますね。あげてあるよ。キムさんも俺パン切った方がいい感じ？いいよ。ね。もうできたよ。焼いた方がいい？うん。もうできたよ。ちょっと待って、俺パン焼くわ、じゃあ。パンなんてうん、できた。それと俺、さっきパン振り回したけど、俺パンどこやった？知らんがな。そっちやんか。俺さっきパン振り回しちゃったやん。どうするのこれとか言って。まな板ある？あるよ。まな板。いいよ。しゃあないな。そのまな板はええまな板やで。大絶賛親戚中。それはよかったな。頼んで。はい、キムさん OK。オッケー。ここに、みんなここ集合。集合。シリコンカンパーティー。交換マジこれここにシリコンカンここに置いてもらって、こんな感じで。で、これがスプーンを出すんで、うん。これで、はいスプーンですくって、これ乗っけて、パクっていってください。すんごい量できてる。いただきますね。やってください。絶対うまいと思うよ。で、プリコのシリコン感をもう一回入れてほしいね。すみません、いただきます。どんどん持ってってください。うまい。うまっ。しょ？うまっ。酒井君とか一回持ってきて、おとけるとハマってさ、しばらくずっとこれ食ってたよね。おい、そうだねまた持ってこいとか。うまっ。いただきます。はい。これ缶詰とかスーパーに売ってる水煮みたいなやつ。そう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 。トマトと。豆はそう。トマトはさっき使っとったトマト。うまい。シリコンカン。シリコンカンうまっ。みんなのパンの音がいい。一気にサクサクいろんなところでいい音がする。いい音がするね。うん。水煮みたいなの買ってきて。売ってるよ。それを一緒に入れて。そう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 。作るのはめっちゃ簡単だからね。やっぱこれにはワインだね。ワインだね。ベーコン出しますかあるのかな。で、
君さん、卵ってもう、おー今入れた卵を投入したやつがうまそうになってる。卵入れてもさ、味がさ、まろやかになるんだよ。サラダが味がよっしゃ。じゃあ、皆さんに。追い卵いきますよ。おいたま入りの。追い玉入れていきますよ。卵いい。そうそう。うま。うま。うまい。これがね、出るんです美味しい。食べた？うまっ。パンいただこう。こうパンのおかずって感じだったのが単体のおかずって感じになりますね。最悪この横丁の日からふんってこう息が吹き込んでたら、なんか、ケンメさんのマックの器入れたら多分一発だと思うよ。金油、すんごいちっちゃいかけらで2000円とかで売ってるんですよね。スウェーデン統治は結構やったからね。やったんですか？何回やったかな。じゃあお兄さんワインでワイン。すか。上がってきてますわよ。はい、どうぞ。与えただけのワイン飲みたいかったんいいですか。意外とちゃんと燃えるな。ああ、いい夜だね。ねなんだかんだ言って夏より蒸しますかっていいかも。一年のうちでね、でもこの時期が一番、うん冬も好きだけど、虫がいないし、やっぱやっぱ秋が一番いいかもしれないね。9、10、11が一番いいかな。うん。で、あと2、3、4。うん。あの当時さ、コールマンのさ、うん。こんなでっかい夜間、覚えてる？覚えてる。あれをさ、スウェーデン統治の上にボンと乗っけて湯沸かして、それで日本酒飲んでたかな。うん。あ、違うわ、熱燗じゃない、焼酎をうん。湯で割っとったんや。うん。灰が入ってちょっとしばらくかかっておけば。いい感じ、いい感じ。ちょっとあったかいのが恋しい時期になってきたから。ね。そしてベーコンの塩気をワインで。俺シェラカップスタンバイして待ってるね。じゃがいもとか。とろみが出るまで煮なくて。じゃがいもあれ？消えた。火は入ってた。生のまま持ってた。生だよ。ほら長期戦だね。炒めたけど。あ、炒めた。